さんこんにちは。というわけでいよいよ2022年が始まりました。今年もよろしくお願いいたします。今年もですね、ブログ松市のらくら日誌、そして YouTube チャンネルですね、こちらを精力的になるべくたくさんですね、やっていきたいと思ってます。新年はここ太肥小屋からお送りします。また今年も和やかでほっとするような、癒されるような、そういうものがね、発信していければいいかなと思っております。まあ今年はこの堆肥から始まり堆肥で終わると、この牛糞堆肥ですね、これが基本だということで、グッドスメール、住みたくはないけれど、このグッドスメールなこの堆肥の前で新年の抱負を語っておりますけれども、まあ抱負といってもいつもと変わりはないです。まあ、今年はたくさんライブができればいいなというふうに思ってますけれども、まだまだねこれからどうなるか分かりませんが、できる範囲のことをやっていきたいと思っております。そういえば去年の最後のチャンネルではなんか堆肥が臭いとか言ってましたよね。今私はその臭い堆肥を仕事にしております。全然グッズスメール全然匂わないですね、パサパサなんですけど、こういう堆肥一番基本に戻って今年も元気にやっていきたいと思います。それでは今年もよろしくお願いします。皆さんもお元気で過ごしていきましょう。それでは堆肥小屋からバイバーイ。